ガチャピンゲージが広がってちょっとこのルーレット仮面ライダーということで、どうも皆さんこんにちは、ミザです。本日はですね、僕仮面ライダー01と仮面ライダーセイバーを見に行くという熱い志を持って生きてるんですが、まあそれはそれとしてガチャピン3日目を回していきたいなというふうに思っております。いやー、まあガチャピンね、まあ、ここら辺でガチャピン引いとかないと、多分レジェフェスでガチャピン引いてとんでもないことになる。これはね、予測ができるんですね。なのでちょっと今のうちに、ガチャピンを引いておきたいというゲージをリセットしておきたいという欲望があるんですけど、どうですか。まあちょっとなんかレジェフェスでガチャピンだってさ、それで一瞬、あ、でもムックモードあるんだっけ。まあそこら辺考えたら、まあ救済措置あるから大丈夫なのか。よし、頼むぞ、もういい回ってくれ、好きなように回ってくれ、俺はそれに合わせるから、お前は好きに動け、お前は空の柱になれ。お前ののんとこがんとかテニスのミュージカル、お、来た。そうだよな、ちょっと10連、あ、ええこれもしかしてテニスのテニミュー見ながら回してたら100連になるかもしれん俺マジでさ、二段切りだ、ちょっと待ったが出るんか、ちょっと待ったが出るん、ガチャガチャじゃんけんの時間だよ。100連で、いやこの100連のじゃんけんの価値重すぎるだろ。今までのじゃんけんのさ、ガチャガチャじゃんけんスタート、今までのじゃんけんと価値が違いすぎるだろ。だってさっき俺20連が40連になりました、わーい20連だって感じだけど、じゃんけんに5連続勝った人よこれ。5回分、じゃんけん5回分の価値があるこのじゃんけんに俺は特に何も考えず、ジョッキー、あらー、おめでとう、ガチャを2倍回せる、ごめんやったわ、ごめん俺やったわ、ごめんやったごめん俺やったわ、すまん、なんかテニスのミュージカルとかいううろ覚えで適当に歌ってたら200ぐらいになっちゃった。あーごめん、やったな、ラッキー。それじゃあ早速回していきましょうか。いやこれ明日も朝回すわ。で300いくわ、だって俺今80連でしょ、今280じゃん。うわー、本日あと20回無料、バケモンだろこれすいません、ちょっと行ってきまーす。マジか、あー全然実感わかんな、俺初めてですねこういうガチャピン。あ、9個になってる、10個目、あーナタクね、うん、最近活躍してたナタクね、かまど炭治郎と一緒にコラボしてた鬼滅の刃ナタクね、虹色にならない、いやーなるんだな、あるんだな、あれリアルで、あれリアルで発生するんだってちょっと今すごい思ったわあの現象がリアルで発生するって思ってなかったから、自分の身に降りかかると思ってなかったんで、ちょっとマジでびっくりしましたね。というかまあ100連もすげえな、あーラッキー100連じゃんって思ったら、じゃんけんが始まってじゃんけんに勝っちゃったのもちょっとびっくりしたんですけど、虹は全然出ないね3% で、え、あ、これ SR の新キャラクター出たんじゃない？ SR の新キャラ、クリスマスの多分、スフラマール先生が昔持ってなくてびっくりしたんだけど、あ、なんかいた気がするな、誰だっけな、行きまーす。アルルメイヤとかかな、え、あ、あれだ、ジャミルだっけ、あの、お水のお姉さんの男。そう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 。名前なんだっけ？ジョエルだ。ジョエルだ。元はアウギュステの監視員。今は。気空団の団員、これからもよろしく。ジャミルはドラクエだな、ベホマラー使うやつな。ジャミル二軸弱のちょっと前ぐらいにやったわ、テリーのワンダーランドでさ、なんかあの俺二軸弱とかゴールデンゴーレム目指してたんだけど、溶岩魔人、氷河魔人、低い鳥、ホークブリザードあたりを目指してた時に作ったのが俺のはジャミルでしたね、うん、あー、オッケーオッケー、まあ、ジャーミルじゃなくてジョエルが出て、これで半分よ。やっぱ虹少ないっしょ、こうやって見てみると 3% で回すのがいかに危険かというのが、まあ、よく見えるという話ですけれども、おいしょ、オッケーオッケー、
やもうこれ今回でももう今回回すことが目的だからね。ねなかなかないよ回すことが目的って。だってこれ1回普通に考えたら3000円だからね。俺しかもさ今まで実弾でガチャを回お来たガチャを回してたわけだからさ、イニジ1個がそっちか。いやここでさクリスマスリリーとかアルルメイヤどっちか来たら300円の時にもうクリスマスキャラコンプできるんですけど、ピンキーニードルは、クリスマスメーテラですね。ピンキーニードル、うん、なんでまあちょっとここで出てくれると嬉しくはあるっていうような感じですかね。いやでも6万円分だもんな、そうやってみると。ちなみにこのフライパンって剣なんだよね。これはねグラブル問題によく出されがちな問題なんで、ここは履修必須ですね。あのヤイヤの解放武器であるフライパンはフライパンだけど剣であるというこの事象。ちょっとやったかもしれん、ちょっと寝たかもしれん俺運営と。俺寝起きの声してんじゃん、俺寝起きの声してるけどさ、もしかして寝てたかもしれん、うん、とある人と。うわあ大丈夫だった。黒竜なぎだ、ジークフリートだ、よろしく頼む、火属性だ、うん、HP がちょっとしか減らないくせに与えられるサポートアビリティの恩恵がでかすぎる男。あと4回だって、この至福の時間、至福の時、沼を越えた時のあのカイジの回してる時な、あおんあおん泣いている、沼が泣いている、そんな状態。あと2回よ。え待って、虹出なさすぎでは、マジこのゲームマジでやっぱ 3% って虹出ねえんだなっていうのが今の200連でちょっと分かってもらえればなと思うんですけれども、いやごめんこれはちょっとやりましたね。ということで、200連でございました。いやーもう280だから、もうマジで明日は20連回してね、ささっと。いやこれでもこれ取れるっしょ、クリスマスリリー、クリスマスリリーでもアルルメイヤでもどっちでもいいけど、まあ、ちょっとこれは取りましょうね、さすがに。いやすごかったね、はい。ちょっと言葉が出ないんだけどちょっと未だにね現実感がなくて言葉が出ないんだけど、あこんなのがもう出てしまったらそれは上田に足向けて寝られまへんがな、おまんがな、ということでね、まあ、ガチャピンが、まあ、新エースとか追加されて夢も広がりまくってるんで、こんな未来もあるんだよということで皆さんにお見せできたんじゃないかなと思います。それじゃあまたお会いしましょう、さよなら、バイバーイ。明日刺されるかもな。あ、そっか、俺クリスマスを犠牲にして200円もらったんか。クリスマス予定ねえもん、何も。みんなと鍋パでもするか。